ろしくね。こちらこそよろしくね、とわちゃん。あ、今はマリカちゃんじゃなくてお姉ちゃんって呼んだ方がいいのかな。撮影はまだだよ。でもそれもいいかもね。今からそうしちゃう。マネージャーは今回時間が合わなくて来れないんです。でもマリカ一人でもきちんと頑張りますよ。監督、なんだか怖かったような。大丈夫なのかな。でもでもこれも夢のため、いろいろ考えないで演技に集中しなくちゃ。おーい、そんなんじゃ置いてっちゃうぞ。お姉ちゃん待ってってば。もう疲れたよ。追いついたらアイスクリームおごってあげよっかな。本当？それならいりゃあ。お、やるな。で
お姉ちゃんも負けないよ。それは褒めすぎですよ。これだって監督さんのご指導のおかげです。とわちゃんも演技上手だったよ。こういうのやっぱり慣れてるのかな。実は今回のことをノアに話したら地獄の基礎特訓が始まっちゃって。そうなんだ持つべきものは友達だね。マリカも頑張らなきゃ。マリカちゃんが頑張るなら私はその倍頑張らなくちゃ。みんなと違ってまだまだ役不足ですが、映画のために私頑張ります。え、そうなの？すみません、すみません。え、もっといい役もらえるんですか？そうなんですよ、とわちゃんって可愛いんです。そうそう、差し入れ持ってきたんです。よければ皆さんで食べてください。はーい。ちょっと待っててね、とわちゃん。マリカ、みんなに配ってくるから。ただいま。あれ、とわちゃん、どうかした？マリカの顔に何かついてたり？ううん、マリカちゃんすごいなって思って。こんな場所なのにすごく慣れてるっていうか。マリカだって緊張してるよ。夢につながる大事なお仕事だからね。でもね、それよりもマリカ憧れだったんだ。こうやって映画の撮影することが、監督も他のキャストさんもスタッフさんたちもみんな尊敬できる人で、その中にマリカがいて、だから今ありがとうって気持ちでいっぱいなの。やっぱりすごい。マリカちゃんが輝いて見える。私なんてまだ右も左も分かってないのに大丈夫、とわちゃんならすぐにみんなと仲良くできると思うよ。そうかな。え、本当ですか？はいはい、今行きます。あー、もう仲良くなってそう。おはようございます。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。モテるんじゃないですか？ちょっと、マリカちゃんいいの？あることないこと言われっぱなしで。
で呼ばれてるみたいですよ。ないよね。私もよくノアに言われるけど。マリカちゃん、大丈夫だった？心配してくれてありがとう。慣れてるからこれくらいは大丈夫だよ。慣れてるって、あんな人そうそういない。おや、バイト先でたまにいたな。でも監督さんとはこの撮影中ずっと会うんだよね。本当に大丈夫？あの監督さん、腕は確かだから。それにマリカが映画女優になるために、この一本はとても大事なの。そっか、夢のためだもんね。マリカちゃんはすごいな。私はちょっと嫌かも。あ、トワちゃんは無理しちゃダメだよ。嫌な気持ちになったら目で合図してね。その時はマリカがうまーくお話ししてトワちゃんのこと助けるから。うーん、マリカちゃん頼もしいよお姉さんに任せなさい。他のスタッフさんの手前来たものの、本当に大丈夫かな。不安だな。乾杯！監督、今日もありがとうございました。どれ食べますか？いただきまーす。ほんとだ、おいしい。とてもおいしくて、いくらでも食べられちゃいます。はい、気をつけまーす。どれもおいしい。インテリアデザイナーだから、そういうのは大丈夫なんです。え？あはは、監督ってば、冗談が上手なんだから。お部屋が散らかってるんで。いや、本当に。肩つかまれて逃げられない。痛い。花巻とは、これから激辛麻婆豆腐一気食いします。ほらこれ、お水だよ。
んの一大事なので、マリカたち、お先に失礼します。トワちゃん、買ってきたよ。お水だと余計ヒリヒリしちゃうから。はい、カフェオレ。マリカちゃん、ありがとう。口ベロまだジンジンするよ。無理しすぎだよ、トワちゃん。あの激辛麻婆を一気食いだなんて。だって、マリカちゃんが困ってそうだったから、いても立ってもいられなくて。トワちゃん。今更だけど、いきなり飛び出してきちゃって大丈夫だったかな。明日変な目で見られちゃいそう。多分大丈夫だよ。マリカが説明しとくし。すごいね、トワちゃんは。え、何が？私なんか別にすごくないと思うけど。激辛麻婆も食べきれなかったし。違うよ。マリカのこと、助けてくれたでしょ。昨日あんなこと言ったのに、私の方が助けられちゃった。うまくやろうって思ってたのにな。マリカちゃん。ごめんね。弱音なんか吐いちゃダメだよね。映画女優になるって、結果出すって、お母さんとも約束したし。こんなところでくじけてなんかいられないよ。ダメだよ、マリカちゃん。え？おう、いや、くじけろってわけじゃなくて、その、なんて言えばいいのかな。うまく言葉にできないんだけど、とにかくマリカちゃん、そのままじゃダメな気がして。だってマリカちゃん、楽しくなさそうだから。あ、楽しくなさそうだから、このまま頑張って結果が出ても、マリカちゃん、喜べないんじゃないかなって。それは。とわちゃんって、リカみたい。リカ？私が？マリカね、いつもこういう時考えるんだ。リカならどうするんだろうって。リカって、何も考えてないみたいに決めるのに、いつも後になってみると全部うまくいってるの。さすがリカ。私の場合は本当に何も考えてないだけなんだけど。私もね、そうなりたいなって思ってるんだ。理屈をつけなくてもやりたいことをやる。言い訳せずに嫌なものは嫌って言う。それってすっごく正しい。とわちゃんもそうだよ。眩しいな。よくわからないけど、私スーパーアイドルになれてるってことなのかな。スーパーアイドルってこの前言ってたあれ？真面目な話してるのに、私ったらこんな。ううん、聞かせてほしいな。スーパーアイドルって何？言葉にすると難しいんだけど、アイドルを超えた存在でみんなを明るく照らせるような、そんな感じの夜空に輝く星みたいな。夜空に輝く星か、いいな。私も慣れたらよかったな、スーパーアイドル。え、マリカちゃんがなりたいのは映画女優でしょ？そうだけど、今のは例えで。マリカちゃんはマリカちゃんにしかなれないよ。やりたいようにやらないといけないんじゃないの？マリカのやりたいように？そうだよ、リカならうまくやったとか、どうするんだろうとか、そういうのじゃなくて、マ
マリカちゃんのやりたいことは何なのかなって。マリカのやりたいこと、そっか、リカだって誰かになろうとしてるんじゃなくて、リカのやりたいようにやってる。それじゃあマリカだってマリカのやりたいようにやらなきゃ。うん、きっとそれが一番いいよ。ありがとう、トワちゃん。マリカ、行かなきゃ。え？監督！このお仕事、降りさせてください。今だけ
けでいいの。泣きたいから泣いてもいいかな。もちろんいいよ。だってそれがマリカちゃんの今やりたいことなんでしょ。あれ、なんか撮影中止だって。あー、うん。しかも監督に女性絡みの不祥事って。トアは何かされてない？大丈夫？あー、うん。あー、うんって何？その気の抜けた返事は。トア、現場で何かあったの？よかった。